ポテトヘッドビーチっていうホテルに付属しているというかビーチに付属しているホテルに泊まってるんで、そこに来てます。宿泊者はタダで入れて、しかも優先的に入れます。あんま大きい波来ない。謎の物体が入ってるわけで、何なのかよく分かりません。まあちょっとあの心地いいぐらいの塩気と甘みがあって、なんか感覚で言うとごま団子のすごくすごくすごく美しいような感じですね。それとつまり美味しいってこと、ココナッツアイスのコラボレーションっていうのが異国のこの風をまた引き立たせるようなそういう味です。Yeah.